60秒でわかるフリーダムネーチャンズ。ガイドワークス発行の漫画雑誌パニックセブンで今注目の2人、フリーダムファイターズ橘里乃、ゴッド姉ちゃん矢部明乃、自由奔放な2人がコンビを結成。毎回ゲストを招き、新潟の地でガチンコ対決。橘里乃&矢部明乃のフリーダムネーチャンズ。今回5回目になりますね。はい、はい、でなぜ店内からのオープニングなのかと言いますと、案の定ね、雨がすごくて土砂降りで外で撮ることができませんということで、はい、台を確保してからのオープニングになっております。はい、で前回がですね、澤美織さんの回、はい、全員プラスっていう快挙。そう、またね、またですよ、また、うん、だってミコさんの回だけだよ全員プラスだったんで、おや、それ以外は全員プラス。その回はだからもうなかったことにしようってなってたやつね。すごい一人すごい負けちゃった人が、うん、いたかなっていう。そうだな、そうそうそう、その回があったかな。まあそれは一旦置いといて、まあいい感じに来てると、はい、で矢部さんに関してはもう万枚目前、あ、そう、あと2000枚ぐらいで、そうですね、プラマン、プラマン、プラプラマンおかしい、これは大丈夫かプラマ ン, ラマン、はい、といった状況でございます。はい、はい、ということで今回のゲストはこちらの方です。どうぞ。あ、どうもどうも。はい、おはようございます。おはようございます。紹介からお願いいたします。そこそこスタイトシイチです。よろしくお願いします。お願いいたします。いや、張り目でお願いします。全然聞こえないんで。いや、俺いつ入っていいか分かんなくて全然、そうだから聞こえないから、はい、ということで、この番組の、はい、まずは軽く説明をしたいと思います。はい、あ、お願いします。はい、はい、我々2人のフリーダムネイチャーズとゲストの方2対1で戦います。だからもうおかしいよね。え、普通なんか、いや、そんなことない、文句じゃなくて、普通 ゲストってほら、はい、あの楽しんでてねっていう感じなわけでしょ、はい、その時点でもう2対1ってちょっとハンデじゃないですか。そんなことない。いやいやいや、今まで来たゲストに対してはみんな納得してるんですかそれ。いや、おのおのそれぞれ、いいえ、あの大体が伊藤さんの意見と一緒です。まあそうだよね、おかしいよね、だってまあでも一応あの勝った方にはご褒美といたしまして、うん、はい、新潟の名産品がプレゼントされますので、はい、あ、はいはい、そちらを目指して頑張っていただきたいと、はい、ちなみに今まで の, あの、はい、ゲストの戦績はどうなんですか。我々が3勝、しております。じゃあやっぱゲスト不利っていう中、いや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 、どれだけできるかっていうところをお見せしたいと思いますよ。すごいです、はい、予防線がすごいですね。いやいやいや、そんなことはない。もうそんなありますか。今回の名産品をちょっと紹介したいと思います。はい、ああ、そうなんですね。はい、ある方にプレゼントされるのが、はい、おー、なんだろう、木箱。こちらでね、なんか良さそうだよ。なんか今まではそのご飯系が多かったんですよ。食べ物が、食べ物が、はい、あ、分かった分かった。何何何何何何何、新潟といえば金山じゃん。金山、佐渡があるから佐渡金山の金とか、金そっち系なんじゃないですか。ということでちょっと開けていただいていいですか。すいませんね、今金も値上がりしてますからね。な、あれ、え、あ、ええ、本当に金、え、何これ、え、あ、グラス、ででん、何これ、はい、あ、何、おしゃれ。やべさん、ちょっとこれちょっと読めない、読めないね。皆さん各自で検索して読み方を調べてみましょう。これね、めちゃめちゃ薄いよ、ね、グラスが、うん、持ちたい。常温で飲んでもよしみたいな感じなんですかね。すごい、はい、これだったら別にね、あの日持ちも、うん、気持ちとかがないから、うん、そうですね、すぐメルカリとか出せますから。いやいやいや、ちょっとやめてくださいもうやだよ、やめてください本当に。バレないの、もし俺が勝ったら帰りにサイン書いてもらうからね、二人に。いや、それ言おうとするじゃない、ちょっとはい、ということでこんな感じで、はい、愉快な感じでやっていきたいと思います。はい、はい、橘里乃&矢部明乃のフリーダムネイチャーズ実戦スタート。今回のルールは、MC チームとゲストによる2対1の変則バトル。実戦時間7時間の3枚勝負となる。タイムアップ時、特殊状態の場合に限り取り切りが認められる。勝った方には新潟の名産品をプレゼント。今回撮影にご協力いただきましたのは、ベルゼビッグサイト長岡川崎店さんです。
デルゼビッグサイトの詳しい情報はホームページをご覧ください。デルゼビッグサイトは新潟県を中心にご覧の店舗で大好評営業中。お近くへお越しの際はぜひデルゼビッグサイト各店にお立ち寄りください。それでは入店の様子から見ていこう。前回の感じを生かしてですね、ちょっと置き抜きを諦めまして、ちょっと反対側行こう。島の反対側まで回ってきた立花、その狙いは？せっかくなので、もう打てるのが最後になりそうなので、急ぎの糸新さんが取りましたけど、ここでいいかな。ちょっと一台だけ初期のパネルっていうのが気になりますけど、アルティメットバトルやりたいんで、アルティメットパネルの方行かせていただきます。ここからオープニング撮影の分少し遅めの実戦スタート。はい、ということで私立花梨乃はスロット魔法少女マダカマイカからスタートしたいと思います。よろしくお願いします。もうすでに周りの台も動き始めているんですが、打ってる人からの情報でリセットっぽいということを聞きましたので、前向きに打っていこうかなと。やっぱ角は取れられるんだよな。角良かったんだよな調子。全く迷うことなく流れるようにこの1台に着席。はい、私はですねいつも通り凱旋からスタートしたいと思います。もう残り2回なのでね、ちょっと悔いのないように、とりあえず1台目はもう全部凱旋で攻めます。天井に行かず出したいです。初めてのホールさんなんで何を取るか何も考えてないですよね。この辺取ろうか。4台しかない。なんかこれ後でも座れそうな気もするんだけどな。こっちから行った方がいいのかな。花の島をちょっと見よう。ほうは意外と空いてるな。うわこれすごいな。昨日強いっすね。これはこれとかも昨日いいね。まあ、あーこれも強い。あーそんな据え置きはなさそうっすね。そう思うと2日間出てない台とかの方がいいのかな。はなはなからのスタートを決め、前日の不調台を選択。はい、というわけで、私が朝一押さえてたのははなはな鳳凰です。なんかあのデータを見ると前日前々日とか結構回数ついてる台が多かったので、ちょっとね後ろの台が前日39-17でその台がもうすでにすげー出てんすよね。だからあれ据え置きないと思って選んだんだけどって思ってるんですけど、一応、上げ狙いでこれを選びました。いきます。あと朝一は置き時に流れたお客さんも多かったですね。多分前立腺なんでしょうね。もうすでに連チャンしてるお客さんも結構いる。おお来た、64ゲーム投資3000円でレギュラーボーナス。右羽振れとかしてくれちゃったら楽なんですけどね。なし。はい、2人は何取ったのかな。そういえばそこは気にしてなかったですわ。まあでも正直な話やっぱ1対2はなかなか厳しいと思いますよ。撤去前最後の実戦チャンスにこの台を選んだ立花。もうやれましたね一個。そんな取りこぼしをした直後、あらそんな簡単でいいんですか。はい、投資2000円30ゲームでございます。チャンス目から
あのタイミングの予告はスイカこぼしが使われるぞ。いいのかそれで。ビッグボーナス。よし3本チャンス目か。ギリギリですからね、8ゲーム締めなきゃダメ。ここは一発目のボーナスからいきなりチャンス到来。よしラスト、よかった。アイシングルラッシュ確定です。よかった。157枚。普段は閉まらない扉が閉まってくれました。ラッシュ獲得でございます。ここから先はいかにレア役を引いて、天国を絡めていくかですね。まずは追加投資を止めたい糸心。2回目のボーナスは、おお、やっと来た。ビッグ初ビッグ256ゲーム、総投資が8000円なので追加5000円かな。追加が出ない、出なかった。30分の1から50分の1ぐらいの追加が出なかったです。パネフラは一応しました。まあ、設定変更はされたってことじゃないですかね。ベルがいまいちなんですけど、まあ、もうちょっと続けましょうかね。まあ、後ろの角台がね、前日からの据え置きなのか、まあ、上げなのかわからないですけど、中間だったものを上げたのかどうかわからないですが、後ろの角が強いってことは角ってないのかな。まあ、もうちょっと様子見てダメそうなら次行きましょうかね。後ろの台のスタートダッシュに少し不安を感じていたが、あー来たよ。21ゲームレギュラー左、おい来た。また157ゲームレギュラー右、わずか2000円で早くもマギカラッシュをつかんだ橘。お、ちょいチャンスドン。よしよし、まさかの天国でした。ジボッ、マドカスタートか。これはこの台続けられるかもしれない。次回天国確定。352枚、いい感じに上乗せもできてますし、理想の展開ですね。天国も絡んでます。やっぱ言うだけただですからね、言っといた方がいいです。こういう風にしますとか、こういう風になるといいなとか、一発目のボーナスでラッシュ獲得して天国絡んだのは久々ですよ。この台は好きだが苦手と話す橘。しかしながら今日は順調な滑り出し。はい、142ゲーム733枚で終了です。ないか、まあ、でも上出来ですね。一発目のラッシュにしては頑張った方だと思います。今日は天井まで行きたくないと話していた秋野。あったった。
このゲーム数は全然いいです。593ゲーム、当時が26,000円ですね。それだけなので当然です。白い、いや天国準備以上にはいたと思うんですよ。電波が取れてればいいんですけどね。で1週間で13万ほど負けております。ステージチェンジ終わった、よかった、いやよかった、マジで嬉しい。あの単発地獄脱出できたのが本当にただ嬉しい。入ったー、いきます。あーお願い、鏡天杯たまにはかっこよく決めたい。やったー、2分1連敗脱出できそう。エッス、いきます。 V、 はい、危ない、よかった、これで5連確定しました。あーやったー、いやなかなか時間かけて、あれで3とかだったらどうしようかと思ったんで。開幕から激しい動きを見せる姉ちゃんズに対し、伊藤慎は、スイカこぼしてないと思うんだよな、ね、あーよかった。70ゲーム、え、よかった、ビッグです。本日2回目のビッグ。L がだいたい設定5、おお来た、14ゲームビッグ来たんじゃないですか。おお、あれ頭パケ、これはあビッグだったよかった。60ゲームビッグ、ビッグは1回です。カネフラなし、あビッグは1回ですじゃねえ、スイカは1回です。これで、ビッグ4回でスイカ3回ですね。32分の1、いい感じ今のところ。早い、42レギュラー左、あれこれもしかして今日勝てちゃう系ですか。ゲストがあのグラスもらって帰れるかな。連続ボーナスで十分な出玉を獲得したことでちょっと気持ちの余裕が出てきたんで、しばらくはこの台打つとは思うんですよね。もうちょっと、まあ、突然ハマったりするから分かんないですけどね。ちょっと2人が何打ってるかを見に行ってみようかな。まず伊藤慎が向かったのは、あら、え、はい、何、え、早くないですか。大丈夫、大丈夫、いやそんな聞き方あります、で出てるとかどうじゃないんですよ。あでも一応ついてはいるね。舐めないでくださいよ、今50枚ぐらいプラスですよ。あ、じゃああんま使ってないんだね。はい、あ今日は何これで頑張る系なの。いやもうフリーズ行きたいんで。そこ狙ってんの、はい、フリーズ、いい加減もうラストチャンスだと思ってますんで。あ、まあまあ確かに時期的にはね、アルティメントがフリーズ狙いなんていいの。ああ、はい、ああ、そうなんだ。弱チェは出てんの。弱チェちょっとわかんないですね。ちょっとじゃあお前なんでカチカチ置いてんだよ。え、マジカルチャレンジ数えてもしょうがねえんだ。弱チェカウントしろよ。すいません、はい、続いてゴッドゲーム中のこちらにも危ない、仮転換でもちょっとヒヤッとしたわ。いや違うんですよ、でもあのちゃんと報告しますと5連は確定します。え、あの天国で当たって点数ステージで G ストップで V 揃いました。なんで5連は最低でも、今日までめちゃくちゃ負けてたんですよ。なんか俺やめちゃうかといつもそんなこと言ってさ毎回出してたけど、こいつ嘘ばっか言ってんなって最近思うようになったんだけど。いや違いますよ、そんなことない、本当に。あ、そう、本当です本当です。ゴッドとか引くなよさすがに。あ、引
いたら報告ちゃんと行きますんで。あー、分かった、待ってる、待ってる、はい、待ってます。すげえな。二人の偵察を終えて席に戻るとすぐに、おお、ビッグ138ゲームビッグ、いいよ、矢部ちゃんに追いつくぜ。ああ8ゲーム、ゴッド兄ちゃんに勝つぜ。今持ち玉がサンドに入ってるのが1200枚ぐらい、1270枚なんですよね。できれば前半で2000枚ぐらい、まあ、欲書きすぎだけど、まあ、でも2000枚ぐらいあれば十分勝負になると思うんですよね。1セット目の G ストップ以降、上乗せが取れない秋野は、いや、ステージチェンジ、まだループがね、まだあれば、あったよかった、テンション上がる。かなって思うんですよね、このセットで。はい、6セット1867枚です。終わったー。さあどうしよう、1867枚、800枚ぐらいかプラス。一方、順調な滑り出しを見せていた相方の立花は、2枚目、まだ2枚目、ゲーム数でも何でもいい、ボーナスをください。また喋り始めた時に汚れが出てましたけどね、そうでしょうね。ゲーム数からされますよね。赤、よし、690ゲーム、ピン、ギガで終了です。153枚、ここでマギカラッシュ獲得とはならなかったが、あるか、ありそう。え、本当にありそう、ちわかですけど、チャンスアップ、天国上がってくれたんですか、ありがたい。右下がり、こちらこそ160枚、今のところ3連続高確率なしです。少しずつ歯車が狂い始めた立花、早く悪い流れを断ち切りたいところ。大丈夫？ああ、赤フキー出すです。ねえ、やる。あ、ありがとうございます。それなら全然。よかったよかった。汚れがマックスでございます。ここで当たりますね。はい。はい。39ゲームボーナス確定でございます。マドカエビボ、マドカエビボくれてもいいと思います。皆さんどうせって思ってますよね。
さやか、まみ、京子、どうせそうだろうって思ってますよね。びっくりですよね。さあ、そうですよね。空の窓かが、じゃんじゃんじゃん。ねえ、さやかですよね。そらそうなのよ。あ、でもこれでラッシュ入れますんで。209枚50ゲーム、これで100ゲームスタートですからね。しかしここはボーナスも上乗せもつかめず。はい、100ゲーム340枚で終了です。2セット目がねないですもんね。ここで一旦休憩のお時間。どうよ、負けてる負けてる。500枚ぐらい。あー、だって700枚ちょっと負けてるわ。ほんと？で、いとしんさんはデータランプの上のとこの一撃枚数みたいなの出るでしょう。あれが1700枚だったわ。そうなのよ。やっぱ花々って硬いのかな。硬いね、コロナさんに始まりね、うん、そういうことよね、うん、でもあのコロナ新人に勝ったんだから、うん、伊藤新人に負けるわけがないと思う。え、伊藤さんまさかの下、まあ、伊藤さんの方が下だったっていうぐらいの気持ちはある後半ね、今悩んでる。1800枚ぐらい出て、はい、で本来ならやめるはずだったんだけど、うん、まだ打ちたい欲がね、どうしてもね止められなかったのよ。はい、530ゲームぐらいまで打って、今持ち目での700枚ぐらい、うん、で今どうしようかなって。このまま続けたらさ、うん、天井行くと思うの、うん、あの子、うん、だからさちょっと悩んでんだけどさあ、うん、どこ見てるのかなどこ、まあ、でもあれですよ、うん、なんなら私もアルティメットバトルとフリーズ引きたいっていう一心で打ってるだけだから、うん、自分の欲望のままに後半も行けばいい、うん、そうね、そうしよう。お互いにそれで行こう、うんうん、ずっとそれでやってきた結果、うん、プラス8000枚ぐらいになってるんだから。いや、そうね、そのまんま行ったら絶対いいことあるよ。そうだ、うん、大丈夫、引けると思う。行ける、うん、やれる、それで行く、うん、おやろう、おうん、あとは伊藤新さんの動きをたまに止めに行くっていう技ちょっとやるから、チャチャ入れに行きつつ、はい、様子見ますので。邪魔しつつね、はい、分かった、それで行きましょう。はい、フリーダムに最後まで実践していきましょう。はい、はいはい、さあでは後半戦も頑張っていきたいと思います。なんかね、MC のお二人が調子悪そうなんで、このまんま、特産品をゲットしたいと思います。頑張ります。まあ、よっぽどのことがなければこのまんまこの台で最後までいけるんじゃないかなと今は思っております。あとやっぱお客さんがちょっと増えてきて、花々の島がなんか意外と元気になってきてるというか、全体的に相変わらず片台のお客さんはね調子いいんですけど、そのお隣とかも結構いい感じで出てるんで、あまりはまらないうちに後半もサクッと当てていきたいとこなんですけどね。島のにぎわいを見て自分の狙いは正しかったと確信した伊藤心。288レギュラーです。左、ここに来て左が多くなってきたな。5とかなのかな。昼休憩明けの立花、台に戻って気がついたのはマイナス700枚とか言っといて全然出玉ありましたね。マイナス500枚ぐらいです。それ合わせても1000枚、余裕っちゃ余裕なんですよ。ちょっとのマイナスを取り返そうと A タイプにいた方が負ける私たちらしく最後までやった方がいいんじゃないかと。そして当たりますから、やっぱりさっきのボーナスはゲーム数からです。はい、強い。今のシャーっていうのはまどかちゃんの魔法というかあれなんですけど、
141ゲーム、ゲーム数からの当選です。これで上がりますように。ねえねえねえ、もうこういうことになってくるといよいよ楽しいわけですよ。何が起きてるかわけわからないで、思った通りの動きをしなくなると楽しいんですね。直撃でした。全然ボーナスじゃないで、しかもこれでモード B じゃなかった場合、前回のボーナスはチャンス目からということになりますので、それはそれでもうびっくりなんですけど、この噛み合わないは全然嬉しい。予想に反した形ではあるが、追加投資はないままマギカラッシュ獲得。50ゲーム150枚、よし2セット目。普段低設定を打ってる分、中間ぐらいありそうって思うだけでやる気出ますからね。そして打ちたい欲が止められなかったという秋野、残る持ち玉は下皿のわずか数枚。ダメか、はい、追加投資します。5万ぐらいかな。天井まで持っていかれる覚悟で追加投資をしたところ、すごいこのざわざわする煽りは何でしょう。当たるね、丘だからな。あ、でも天国だったら全然いいですよ。今の前兆すごい突っ飛ばした感が。902ゲーム、追加投資2000円なんで黄色で。白かー、ここは何としてでも連チャンさせたい場面だったが、うわ最後にごめんなさい。はい、1セット280枚です。902ゲームハマりの単発はなかなかですよ。一方こちらはマギカラッシュ2セット目突入直後の立花。いいよ、素敵な数だ。どっちでしょうか、ボーナス。ゲーム数からの当選ということは、前回のボーナスはチャンス目からの当選だったということですね。15、まあどっかスタート、天国です。なんでどうやって A から飛ぶの、4か。次回天国確定です。完全に立花の予想を裏切る天国突入。天国からです。セーボーホムラ、ずっと窓か。お天国です。611枚、30。何故。さらにこれだけでは終わらず、まだ一回もワルプルギスの夜やってないな。赤い、これはどっちをいただいてるんでしょうか。ワルプルですね、ワルプルですね。あー気持ちいい、やっとこそ入りました。今日初のワルプルでございます。ナミプルギスの夜です。
波。いやられないか。やっと入ったのよ。ひどい。あー、ホームエピももらえず、初めてのワルプルはプラス10ゲームで終了です。もう一回入れますわ。その宣言が効いたのか、再び。あるんかい。そっちでしたね。そっちなんですね。ボーナスにしてはちょっと天国強すぎるなと思ったらこっちでした。またまた字の色はいつも通り。果たして今回は何ゲームを獲得できたのか。中ゲームです。上乗せ特化ゾーンは空振りに終わったものの、はい、271ゲーム1060枚で終了です。高設定を確信していた糸心はここで恐れていたハマり。またしても下皿飲まれちゃいました。この増えたり減ったり現状維持みたいな時間帯が結構、合成が気づけば140分の1、あ、設定6の合成確率超えちゃったのはだいぶ久々っすね。本日の最大ハマりを更新する直前で、よかった、よかったけど438レギュラー。フリーダム姉ちゃんズたちに勝てると思って慢心したわけじゃないんですけど、調子に乗ってたら意外とまたしてもいい勝負とかになっちゃうかも。矢部ちゃんがねどうするかですよね。あのまま凱旋打っててくれた方がこっちとしては勝てる見込みが出てくるなとか思ってるんですけど、 2-0 とか行ったりすんのかな。その噂の秋野はどうなっているかというと、さあ本気でどうしよう、本気のやつですよ。どうしようかなって言ってる時はやめるつもりがない、どうしようかなんですよ大体ね。やめないんで、そういう時これは本当に考えなきゃいけない。2万8000円投資。凱旋がどうしても打ちたくて粘っていたものの、さすがにここで凱旋はやめたいと思います。投資2万8000なのでまだまくれるでしょう。で今日この感じだとね、普通に当てることがちょっと困難なので移動したいと思います。2代目は糸心の予想通りリゼロから始める異世界生活。まだ朝一、500の前半で1回当たっただけの台です。で前回ですね来た時に結構リゼロ全体的に良かったんですよ。あとは1回当たってなんとかリゼロだったらなんとかなるかなっていうちょっと期待も含めて。立花の方は後半1回目のマギカラッシュを抜けた直後、あるかもしれない、素敵でございます。よいしょ、引き戻しです。もういよいよ設定4以上ほぼほぼ確定ですよね。ここからさらに上乗せを重ね、再び
ワルプルギスの夜、ね、またボーナスだと勝手に思ってましたけど、今度こそ3桁乗せたい。追撃の、あー気持ちいい、今の、あお久しぶりです。え、何引きました？中段チェリー以外にしてよ、なんかすごく嫌だから。あ、得した、完全に得した。標準で200来ましたね。3桁乗せたいって言えば時間底が起きてくれるっていう、今ちょっとハーハーしちゃって、ちょっとね、あれがあれですけど、はいはい、どう、追撃の赤、青ね、全然いいですよ、もう、はい、ここから全然いいよ。あー、そうですか、あの200がなかったら私はどうなってたんですかね。そしたらね、逆に立ち上がって、たまには、あら、すごいね、すごいですね、こんな下手なことありますか。マルプルは結局20ですよ、巨釣りを200乗りましたんで、トータル残りが、はい、こちら243ゲーム。ボーナスは少ないながら、この上乗せのおかげで出玉はかなりの伸びを見せ、はい、638ゲーム、2068枚で終了です。ないよね、ねえ、終わってしまいましたが、一応前回のボーナスがモード B だったので、天国に上がるまでは続けます。続行を決意した立花、するとここで、なんでこんな出てんの、え、な、何でそんな出たの。強チェリーで200乗ったぐらいです。あと直撃の引き戻しありました、いいないです。え、直撃もあったの、はい、いいないです、すいません、急がないと間に合わないですよ。もうビッグ缶で1500近くはまってんですけど、1500ビッグ缶です。うわー、出たいつものやつ、前半と台が全然違うんだけど、あ、中の人変わっちゃったんですかね、あ、中の妖精さんが、ちょっと吐きちゃって、すいませんけど、こっちの味方をしたっていうことですかね。開いてますよ、今から打てるか、まあまあ、間に合います、間に合います。ちなみにまだ俺後半入ってビッグ1回目引いてねえからだからそんな顔してるの、かわいそうね、皆さんにお届けできないのがちょっと悔しいですけど、お昼ご飯の時すごかったですよ、もうドヤが、ドヤがちょっとひねくれちゃったのかな、かわいそうに、あんまり思ってないですけど、いくで1500枚くらいプラスなので、いい勝負じゃないですか。後半ビッグどころかボーナスを2回しか引けていない伊藤心、昼ご飯食べてる間にビッグのランスどっか行っちゃったんですかね。どうしよう、このまま後半化け2回しか引けなかったってオチだったら、こんな一流のカマセイヌいます、前半あれだけ出して、いやマジでバハナさんがあんな出してると思わなかった、何なんだよ、そしてこれ何なんだよマジで、ああもう3枚でマイナスになりましたわ。まあ出玉が飲まれるまではやりますか。ああ、やっと来た、どうなのよ、ああ、よ、よくねえわ、1400ゲームぐらいですかね、1400ちょっとビッグ感、678ゲームビッグ、こっからまたぐーんと盛り返しますよ、俺がピークの出玉に戻せばいい勝負になるんじゃないかなと思うんですけどね。そんないい勝負となるかの鍵はこの人が握る。さあ
や本当にこれ入んなかったらもう今日の私の実戦おしまいなんで。はいはい、767ゲーム相当値が42,000円です。これを仕留めて乾燥させる以外にプラスはありません。67%。いや緑も不安ですもん。もうなんか確実なものが欲しい。いやお願い、プッシュボタンが出なかったら私どうしたらいい。感謝、やりました。いやここで一安心じゃないんですよ。私はこれで乾燥させないとダメなんですね。そこまでが1セットなんで。3桁以上、最低ラインが3桁です。100、それでいこう。目標は頼むよ。連続よし。あ、20かよし。なかなか行ってくれないとダメなの。でもまだいける。まあもっといこう。28。30か。まあでもとりあえず最低ラインで100超えたんで。ないんですよ。まあ。よろしい。133ゲームあって。パネルをうまくちゃんと開けて乗せたりとかできればいけるでしょう。いよいよ実戦は終盤、あともう一押しを決めたい立花。はい、赤字で青字でオーラをまといダブルで攻撃。よし、539ゲーム、やっとコサボーナス当選でございます。ゲーム数から狙っ、はい、訳がわからないよか。104枚高確率いかず、これで何回連続いってないんでしょうか。マギカラッシュはつかめなかったが、これがまたしても天国でございます。えっ、今日は月が、またまたラッシュ獲得ならず。184枚、これだけ取れてるってことはそれだけ高確率いってるってことですからね。恐ろしいことにここでもまさかの天国ループ。ここでプッシュボ、はい、215枚わけわか。私の腕が悪すぎる。これは腕がいいのか悪いのか、天国の引きは絶好調。これ一生終わらないじゃないですか。何なんですかこれ。
そんな贅沢な悩みを口にした直後、直引きでございます。ラスト3ゲームで意地ですね。シングル、やっと遅いっちゅうの。もう天国おそらく終わりですからね。直引きのラッシュでございます。本日4回目。天国に振り回され続けた立花、終了直前滑り込みで延長戦。全勝の期待がかかる秋野、執念の3桁の背はどこまで伸びたのか。好調だった伊都心はまさかの急降下、失った出玉を取り戻せたのか。フリーダムネーチャンズ VS 伊藤真一、果たしてどんな結末を迎えたのか。注目の実戦結果はこの後すぐ。実戦終了、お疲れ様でした。お疲れ様でした。大きな声で喋ってください。はい、全然聞こえないんでね。はい、そうですね。はい、はいはい、ということで、まあ、早速ですね、結果の方を私から発表します。はい、お願いします。そうなの、私から。はい、え、いいの、そんなゴッドでさ。私から行きます。わかりました、入ってきましょう。よく聞こえますよ。いいす、うん、はい、はい、私、凱旋1台、リゼロ1台打ちました。あ、リゼロ行ったんだね。はい、で、リゼロも打ち始めたんですけど、まあ、A 点まで行きまして、お、はい、でも見事ラッシュ入れたんですよ。おー、すごいじゃん。 A 点からだったら完走いけるかもしれない。あ、そういうことか。っていうので、はい、正解言います。はい、投資が42,000円、1974枚、はい、回収が1106枚なので、数値がマイナス868枚です。なるほど。でもまあまあ戻したね。そうなんですよね。さすがリゼロ。全勝狙ってたんですけど、残念ながらマイナスで終了してしまいました。はい、まあまあ敵が俺じゃそんな出せませんよ。え？え？ただ普段だったらあそこで凱旋突っ張ってるところを俺のせいで萎縮しちゃって、やっぱちょっと守りに入った感がありますよね。伊藤さんにってことですよね。なんか迷いが、その通りです。すごいですけどね。はい、そうなんですよ。はい、と、はい、いうことで、じゃあ私行きますよ。はい、お願いします。私朝から花々鳳凰の島に行きまして、はい、ほぼ1台打ち切りましたけど、はい、最後にもう1台打って都合2台打ちました。はい、打った結果投資が376枚8000円、うん、安いで、流した枚数が523枚、かわいい、プラス147枚です。あ、でもプラスかわいい。いや、素晴らしい。いや、マジでもう本当カマセイヌとはこのことかっていうぐらい1700枚ぐらいまでバーって出て、はい、そうですね、後半入ったらバーって飲まれて、はい、で最後、うん、無理やりピック引いて、あ、プラったからやめますってやめました。あ、なるほどなるほど、はい、そんな感じです。はい、ただ今のところ、はい、僕のがプラスですよね。そうですね、はい、はいはい、ということで残りは私にかかっていると。そういうことですね。はい、はい、スロット魔法少女マドカマギカを1台打ち切りました。おう、投資が15,705円、うん、で回収が現状、1730枚ほど。おう、現在ボーナス中です。ああ、そうなの、まだ続いてんだ、はい、ということで現在の3枚がプラスの1000枚ちょっと。お、なので、あれ、え、待って、そうなんですってなると、え、そうなんですよ、結構ギリじゃね。え、いや違う、そうなの、矢部ちゃんのと私の合わせますと現状で同じぐらいのプラスなんです。おうおうおう、え、でもその数枚数枚の差、そう、ちょっとなんかもう時間オーバーしてんじゃね。え、だから普通ね、その辺がちょっとあれなんですよ。あれなんです。おうおう、あ、あ、まあいいですよ、でも忖度しますよ。ありますから。でも結局お二人の番組ってことで、はい、お二人が勝ちっていうことでね。まあまあそこはじゃあ譲りましょうよ。優しいな、いいんですよ、もうちょっと言っておいって散々待ったぞ。いやいや、お前って言っていいんですよ。時間だと思ってたから時間がなければ俺だってもうちょっと粘って出したところを、はい、そう、そんなギリギリの戦いだったんだ。いや、すごい、ほぼほぼ一緒ですよ、ほぼ一緒。そうそう、まだボーナス中なんでしょ。まあ、だ、増えるのは確実なわけだから、まあ多分俺のが負けちゃうってことなんだよね。いいんですか、そんな譲っていただいて。いや、ゲストなのに。今回だけよ。いいんですか、今回だけよ。本当で、なんかすいません、すいませんね、譲っていただいて。いや、いいですよ、全然。優しい先輩だなって改めて思います。
みんなにそうやって言って、はい、伊藤さんすごい人でしたって。伊藤健一さんめちゃくちゃ優しいです。尊敬してください。敬ってください。お願いします。こいつは感じ悪い。どうでしょうか。はいはい、あ、いや全然いいですよ。いいよいいよ。足りない足りないですか。いや全然全然いい。なんかこれ以上やられると俺のなんか評判が落ちそうなんで。はい、ということですね、はい、5戦目我々の勝利で次回がラストなんですよ。そうですね。ただから次回は、まあ、誰が来るか俺知らないですけど、はい、そんな俺みたいな人じゃないですからね。俺みたいな人が強敵が来ると思う。だから決してないです。もう何一つ似てないです。何一つ。あ、そうなんだ、はい、だからこんなぬるい人じゃないから心してかかった方がいい。でも一応最後なんでしょ、はい、次回が、はい、そうなんですよ。だからやっぱ最後も勝って、はい、優秀の美を飾ってほしいわけですよ。 ありがとうございます。わざわざ俺を倒したわけだから、うんうん、そうですね、はい、立ち上がっていったわけですから、はい、ちゃんと最後もビシッと勝って終わってくださいね。わかりました、はい、わかりました、はい、全然俺の話聞いてる。半分ぐらい聞こえてるって感じです。そうですね、聞いてないわけじゃないんですよ。はい、すみません。はい、ということで次回ラストになりますので、ぜひそちらもお楽しみください。それではありがとうございました。さよなら。ということで橘は一人居残り実践。いや本当にすごいんですよこれ。5連、今5連ですね。39ゲーム、これで100ゲーム以内のボーナスが6回目。ねえ、こういうことですよ。見てくださいよ、こんなとこで行きますかって。一緒に来る、ありがとう。高確率からではなく自分で引いた金扉ですね。なんでこれをもっと早くできないかなっていう。朝一の一発目の BB 以外ここで締めてないんです。全てが不意打ち。ラッキー。はい、あー、やっと流れてくれた。マギア、やらせみたいな、そんな話。はい、143ゲーム877枚で終了です。はい、ということでエンディングは少し変な感じになってしまいましたが、最後の最後まで、取り切ってみたところですね、最終的な結果が、私個人結果がプラスの1829枚ですので、フリーダムネイチャーズのチームトータルがプラスの961枚で圧勝でございます。次回も勝利して優勝の美を飾りたいと思っておりますので、お楽しみにしていただければと思います。本日は誠にありがとうございました。またお会いしましょう。さよなら。